お待たせをいたしました。本日も北総線をご利用いただきまして誠にありがとうございます。ご利用の電車はインパ日本以来行きです。次はインパ日本以来この電車の終点です。成田行きは空港内に見る成田空港においでのお客様はお乗り換えください。お乗り換えの際は車内におろし物をお忘れ物はなさいませんようご車両の上お待ちください。ご乗車ありがとうございました。まもなくインパ日本以来この電車の終点に到着をいたします。この電車は2番線に到着をいたします。お出口は右側です。成田行きは空港台に見る成田空港においでのお客様は到着いたしましたホームの2番線でお待ちください。アクセス特急成田空港駅は21時29分の発車予定です。お乗り換えには20分ほどお時間がございます。ホームの前寄りには待合室がございます。どうぞ待合室でお待ちください。なおご利用の電車はインパ日本以来駅到着後回送電車となり車庫へ参ります。引き続きご乗車いただけません。お近くのドアよりお降りください。本日も北総線をご利用いただきまして誠にありがとうございました。インパ日本以来この電車の終点です。お乗り換えの際は車内に落とし物、お忘れ物をなさいませんよう今一度お手回りをお確かめください。どうぞこの先もお気をつけてお帰りくださいませ。終点です。この電車は引き続いてのご乗車はできません。成田空港へおいでのお客様は当駅でアクセス特急成田空港行きにお乗り換えください。This is the final stop. All passengers must leave the train. To go to Narita Airport, please transfer to the Access Express bound for Narita Airport at the station. 终点站到了，请所有乘客都下车。前往成田机场的乘客，请在本站换乘开往成田机场的 Access 特急车。 종점입니다. 이 열차에 계속 승차하실 수는 없습니다. 나리타 공항에 가실 고객님께서는 당역에서 엑세스 특급 나리타 공항행으로 갈아타시기 바랍니다.